さい。腰掛けとかないんですけど。大丈夫です。これはおもむろでいいんでね。で、足の裏と裏をつけます。そして、股関節が伸びているのを感じてください。その時声、朝だわ朝だわ始まるな。どうぞ。始まるな。どうぞ。どうぞね。伸びるね。どうも。はい。伸びるね。どうも。武藤さん、こういうことないですよ、武藤さん。しっかりやってください。最初から朝だわから。はい。いや、参ったね。どうぞ。はい。いや、心の叫びですから、これ終わったら、はい、一旦リラックスです。楽な体勢をとってください。そして今度は、三角、こういう状態でですね。はい。で、右足をここにかけて、ハムストリングスがこうぐっと伸びる感じで、ハムストリングスって何ですか？ハムストリングスっていうのは、ももの裏のことですね。わかりやすく言うと、初日僕が釣ったところを、ぐっと伸ばしていく感じで、お願いします。わかりやすく言うとそういうことになります。みんなそんな先生に注目してるんですけど、先生には注目してくださいって言うんですから。で、意外とお腹すくな。どうぞ。意外とお腹すくな。体操とかすると朝ごはん欲しくなるもんだな。不思議だな。どうぞ。体操とかすると朝ごはん欲しくなるもんだな。不思議だな。不思議だな。はい。逆の足になります。ぐっとこう伸びてるのはね、しっかり感じてもらって。寝起きで一番凝ってるの肩だな、これはな。どうぞ。寝起きで一番凝ってるの肩だな。そうじゃないです。てかお前髪かいてんの？これちょっと小野川温泉流タクソックスを。どうぞ。どうぞ。小野川温泉流タクソックス。おい、生徒は余計なことを聞かさないでやるのなんだろう。小野川温泉流タクソックス。はい、ではリラックスしてください。さっきね、肩が凝ってると言ったので、あぐらを組んでいただいて、肩のストレッチですね。肘を持って、こう手でぐっとこう引っ張るわけですね。なんか、しばらくさんこれ楽しんでくれてるかな。不安だな。どうぞ。逆にしてセンスある人につまんないと思われるのつらいな。どうぞ。